世界中の人々が向き合わなければいけない課題がある。 Attention please! I want to make a public statement! I'm a black man and I want you to understand something! それはどうしたら人種や民族が皆共に生きることができるかというテーマである。例えばアメリカではブラック・ライブズ・マターというデモ運動が盛んに行われていて、日々ニュースを賑わせている。僕たちが生きる社会にはいろんな人がいる。性別や年齢、国籍や肌の色が違ったり、育った環境や価値観が違ったり、今ダイバーシティ、共生社会というワードが世界で注目を集めている。人種や民族というと私たちはあまり身近じゃないように聞こえるかもしれない。だけど日本にも民族がいる。それはアイヌ民族だ。アイヌ民族は北海道に多く住んでいる先住民族で、独自の文化を持っている。北海道は全部179市町村あるんですけども、そのうちの 80% 近くは実はアイヌ語が語源で成り立っている町となっております。まあ皆さんが知っている札幌ですとか、例えばですよ、まあ、諸説はいくつかあるんですけども、もともとは札幌ペツというアイヌ語から来ておりまして、まあ、大きな木がない殺風景な場所、野原みたいな場所のことを乾いたと指していてました。それがまあ札幌ペツの差の部分ですね。で、残りの札幌ペツのポロペツというのは直訳すると大きな川という意味になるんですけども、これは札幌の豊平川という川を指しておりまして、まあ、野原に流れる豊平川というのが、まあ、札幌の由来となっております。まあ、雑誌関係でいうと、まあ、ファッション雑誌ノンノ、まあ、このノンノっていうのがアイヌ語になっておりまして、まあ、お花という意味になっております。アイヌっていうのはね、はい、自然をものすごく大事にする。例えばこう家を建てるときに材料を切る、その材料を切る場所に行ったいい材料があるからってもう坊主になるだけ切らない。アイヌも知りってアイヌの山立ちっていうの、アイヌの国立ちって北海道だけど、神様から枯れてるんだ。だから大事に使いなさい。木一本切るんでもね、大事に使う。この人間世界にはですね、まあ一つ一つに魂がありまして、もちろん家とか船とか草木にですね、全てに魂が宿ってるというような考え方でございます。山菜採集とかでもですね、その一気に取り尽くさないで、その年食べる分だけを取ってまた来年生えてくるようにですね、途絶えないように少しずつ取っていくというような文化がございます。使い終わった役割を終えたものに関してはちゃんと壊してあげるとか、そういうような一つ一つに魂があって神様がいるというような考え方がアイヌ文化となっております。僕は北海道で生まれ育って、北海道の大自然に魅了された一人です。北海道には認知されていない絶景がたくさんあって、それを世の中に発信する活動をしています。自然と触れ合う中で自分が自然と共に生きていることを自覚するようになりました。アイヌ民族は自然に神が宿るという考えがあり、自然と共に生きていた。この自然と共生するということは、僕たちが生きる現代社会が抱えるテーマでもあります。皆さんと私混じったら、まあ、変わらない日本人にはなるんですけど、根底にはやっぱり愛の血が流れているということで、どうしてもやっぱルーツのことを考えてしまうんですね。興味関心とかあって来てくれる人もいれば、まあ、正直言うとアンチみたいな人ですかっていうのも一方に来る方もいらっしゃるので、まあ、そういう人たちこそですね、私はもっとアイヌ文化を知っていただいて、素晴らしいところを見ていただいてですね、まあ、これからある政策とか、まあ、良いものにしろ悪いものにしろですね、お互いが納得できるような、まあ、共存できるようなものが出来上がってくれるといいなと。私はいじめとかなかったですけど、父さんの時代とか、それとおばあちゃんの時代とかはもちろんいじめとかあっただろうし、そういう人たちの心が、まあ、癒えるというわけじゃないですけど、自分がアイヌでよかったって、亡くなる前にアイヌでよかったなと思ってくれるような社会にその時なってくれればですね、私もよかったなと思うと、そういうふうに思っております。特にこれからは多様性と個性、それを力にする時代です。人との違いを理解し受け入れることで、ダイバーシティ社会、共生社会が形作られていくと思っています。今回アイヌ民族のことについて調べたり、実際に現地の方にお話を伺ったり、アイヌの文化について体験したりする中で、自分の中であった今までのアイヌ民族に対するイメージが変わりました。
誰しも自分の価値観で物を見てしまうことがあります。でも人と違うことも個性だと思うんですよね。それぞれ持っているものが違うからこそ、より多くの価値観が生まれてくると思っています。